飯の番付を考えてるんですけど、この地球上にいろんな生き物がいるでしょ。ライオン、ゾウとか、どの生き物が一番強いか、私はですねやっぱカブトムシだと思いますよ。やだよ。なんで？ムシムシの森。それ天禄質問はないのかな？今日あるよなんか質問、はいどうぞ。ミイラゴミムシにガスをこう測れたことちゃんとあります台本通りのこともできるんだね。いい YouTuber になれる。はいはい。何ですか？ミイラゴミムシ。はい。ミイラゴミムシさ、ガスに測れたことありますか？ないです。測れたことないですか？ないですどんな匂い？ミイラゴミムシ会ったこともないので。ミイラゴミムシ普通ね、なかなかあんなレアな虫会えない。スーパーレ LAR ですよ、ミイラゴミムシは。まさになかなか会えないの。あとなんでミイデラってつくの？まあそこの周りで見つかったミイデラ。全然わかんない。わかんない。ミイデラっていう寺がねあるんだよ。滋賀そこ県に住んでるんじゃない？滋賀県でミイデラゴミムシの匂いは嗅いだことありません。お相撲がはなんでふさふさなちょっと可愛い触覚してるんですか？それはもう明らかにですね、メスを見分けるためですね。メスがどこにいるか、自分の欲しいメスが交尾のためです。虹色クワガタの話じゃないけど、やっぱオスはメスと出会いたいんですよ。そうね。蝶々はさ、柄が全部違うでしょ。知ってる。アゲハは筋があったりで、黒アゲハは真っ黒だったり、蝶々はそうやってさ、お互いがお互いを見分けることがさ一応できるんだよ。そうそう。赤外線を通じてね。でも蛾ってどいつもこいつも同じような羽の色になるじゃない。わかる。幼虫は全部不思議な色してたり不思議な形してるのにさ、自分のパートナーがどんな色かわからないじゃない、羽で見分けられない。ちゃんとこれ閉めてよ、こうやって、聞いてる人の話聞いてるよ、だから蛾は自分の触覚で、僕と同じがスズメガだったら、僕と同じ虹色スズメガだったらモモフリスズメとかさ、メスがあそこにいるなっていうのがさ、触覚でもうすっごいこのフェロモンを感じるわけよ、メスの、自分と同じチーム種族の。だからオスの蛾はふさふさした触覚を持ってるんだと思います。それでよろしいですか？いいよ。聞いてた？聞いてたよ。聞いてた？蛾がなぜふさふさの触覚を持ってるかっていうのは、羽で見分けられない分触覚で見分けてるんじゃないかと先生は思うんですよ。あと虫の番付を考えてるんですけど、東の横綱はオオスズメバチだと思ってて、西の横綱はモウスズメバチで、東の大関はカブトムシで、西の大関はノコギリクワガタって決まってるんだけど、で関焼きがなんか分かんなくなっちゃった。東の関焼きは何だと思う？僕はね、アリだと思いますよ。普通に。なんでアリ？絶対アリ。知ってる？こういう話を知ってますか？天禄君、今から話しますよ。すべての動物と人間と魚とかさ、この地球上にいろんな生き物がいるでしょ。知ってる。ライオンとかゾウとかシロナガスクジラとか、あとはシャチとか。シャチもそう。それは大きい方ね。あとはさ、ニシキヘビとかさ、アオダイショウとか、大きさが全部違うでしょ。大きさが。その大きさを全部一緒にしたと仮定します。わかる？例えばこれぐらいだったらいい。ライオンもこれ。シロアリもこれ、シロナガスクジラもこれ、全部同じにすんの、そういうような架空の話にした時に、どの生き物が一番強いかっていうのを戦わしたらアリだと言われてんのよ。アリだって言われてんの。ライオン対アリは？アリが方が強いって言われてんの。アリは自分の体重の何十倍もの荷物を持ち上げられる怪力の持ち主だよ。アリの大顎は金属や硬い木も簡単に噛み砕く強力な武器にもなるよ。そしてアリは仲間と一緒にチームを作れるんだ。もしもアリが人間と同じ大きさになったら、アリが最強になると言われているよ。アリは今ちっちゃいけど、天狗と同じアリがいたらどうする？ここにアリ、同じアリがいたら。もしこれが痛いやどうする？こんな強い。こんなのだってこの顎これぐらいあんだよ。もうやられる。だから横綱は先生はアリだと思うけど、樹液を吸うっていうのに。でも樹液を吸う番付をやってるからさ。そしたら東の横綱は、私はですねやっぱカブトムシだと思いますよ。カブトムシじゃなくてオオスズメバチだよ。足を折っちゃうから。わかりました。じゃあオオスズメバチ。オオスズメバチ確かに強いな。樹液が吸う中で。オオスズメバチも折っちゃう可能性高いよ。それ強さのみ、美しさじゃなくて。
美しさとかも入れていいの？いいよ。だったら西の横綱に大紫にしていいですか？やだよ。なんで？いや強さはさそれスズメバチ勝つけど大紫綺麗じゃない？すごく綺麗だけど東の横綱は絶対オオスズメバチだから、そうだオオね。スズメバチにして。わかりました。じゃあオオ多スズ分はメバチにしましょうゴマ。スビとかかな、ブーンって飛べるかはいらちょっと、次回に続かせていただきます。早く終わり、まだ終わらない。終わらないんで、はい、まだ終わらないということで、はい、天禄また来ていただきたいと思います。また来てよ、だから。手振るの。うん。バイバイ。楽しく学べる虫の学習ドリルを無料でダウンロードできるよ。チェックしてね。良い子のみんなにクーポンコードをプレゼント。インセクトマーケットで検索してね。